ThinkTech Hawaii. Civil engagement lives here. Welcome and konnichiwa to the first show on ThinkTech Hawaii's new series, Konnichiwa Hawaii, an all Japanese broadcast. I'm your host, Yukari Kunisue, and joining me today in the studio is Kayoko Miura, founder and president of Nagomi Foster Homes. 皆さんこんにちは。ホノルルのダウンタウンから ThinkTech Hawaii が新しく日本語でお届けするニュースシリーズ、こんにちはハワイ第1回目の放送です。ホストの国末ゆかりです。第1回目はナゴミフォースターホームズ代表の三浦佳代子さんをスタジオにお招きしました。今日はハワイで日本人日系人のためのホスピスケアホームとハワイの日本人コミュニティを支えるみんなのケアネットワークについてお話しいただきます。なおこの番組は放送後 YouTube でもご覧いただけます。今日は三浦さんありがとうございました。こちらこそ。三浦さんはファウンダーで、フォースターホームを経営していらっしゃるということで、はい、まずそのフォースターホームということと、うんうん、それから、まあ、ケアホームというのもされてるんですね、はい、ありますよね、はい、それから、まあ、ホスピスというのも聞きますし、どういった違いがあるのか、うん、その辺から説明していただけますか、はい、まずホスピスっていうのは、施設ではなくてサービスなんですね。でハワイには現在4社ホスピスを提供している会社がありまして、で私がやっているのはそのホスピスに入っている患者さんを受け入れる施設になるわけですね。でコミュニティの中にある、施設っていうのがいくつかレベルがあるんですけど、私がやっている一番大きなフォスターホームっていうのは、少し病状が進んで寝たきりだったりっていう方も入れるようなところ、そしてケアホームっていうのも別にあるんですが、これはまたコミュニティの中にある施設のタイプ でこちらは、もうちょっと歩けたりとか、それから自分でご飯食べたり、で何か火事ですよって言うと一人で自分で逃げれるレベルの人が入れるところになります。だから本当は私はホスピスの患者さんを主にやりたいので、そちらはケアホームではちょっと大変なのでフォスターホームに受け入れるっていう形になってますね。なるほど。で今ナゴミホームズさんはどのぐらい施設があるんですか、それが。まずホスピス専門のお家が一つ、そしてもう一つがもうちょっとレベルが高い、まだホスピスのレベルじゃないんですけれども、ケアホームレベルではないフォスターホームがもう一つで、ケアホームが一つですね。そちらはもうみんな元気でバイト歩いて食べてっていう形になってます。そうすると3軒で経営してらっしゃるんですね。でもし今日本人または日系人ということだったんですが、うん、日本の方で、はい、入りたいという方はどういうふうに申し込みとか手続きができるんですか。はい、今ね残念ながら日本語でとか日本食が食べれるこういう小さい施設っていうのがうちとそしてもう一軒ぐらいしかワヒアにないんですね。で私の方は残念ながら今ウェイトリストの状態になってますので、もし将来的にとか、そしてどうしても他のとこだと、経済的にどうしてもならないって方がいらっしゃいましたら、私の方にお電話とかご連絡いただいて、ウェイトリストに名前入れていただくことになります。そのウェイトリストっていうのはだいぶ長いんでしょうか。だいぶ 長い、はいはい、今多分8人か10人ぐらい待ってらっしゃると思うんですけど、ただ他のところでも入ってらっしゃる方っていうのはもうちょっと待っていただいても大丈夫なわけですよね、うん、だからもしコミュニティの中にいらしてお家にいらして、うん、もうどっちもどうにもならないみたいな方だと、うん、例えば後の方でも空いた時に早めにお入れすることもできますから、うん、その方のコンディションによって必要性に応じて、なんか救急の ER みたいな感じですよね。あ、なるほど、先に来た人で、あとみんな一緒だったら先に来たから取りますけれども、うん、でももっと必要の高い人がいらっしゃれば、うん、そちらを先にしていただくって形。じゃあ施設に入れなくても、うん、例えばご自宅で日本から両親を呼ばれて、見ていらっしゃるっていう方もいらっしゃると思うんですね、はいはい、でそういう方が例えば、そのサービスを受けたい、その施設に入らなくてもいいけど受けたいみたいな、そういう場合も可能性があるんですか。ありますが、ただ今のところ日本語でケアができる方っていうのがすごく限られてまして、で、まあ、そこも一つの問題なんですけども、今なかなかお家まで行ってっていうことは
難しいかもしれません。お弁当の配達ぐらいだったら何とかできるかもしれませんけど、安否確認とか。なるほど、安否確認やお弁当の配達はお願いができる場合もあるとかも、はい、知れませんね。そうすると、うん、今和みで働いていらっしゃる方は、うん、看護婦さんとかお医者さんとか介護士さんとか、うん、そういう方たちなんですか、どういう方が。そうですね、はい、日本で看護婦をしていらした方とか、私がこっちでナースなんですけれども、でこっちでナースを持ってらっしゃる方もいらっしゃるし、持ってらっしゃらない方もいて、あと日本でナースをしてたけれどこっちで介護士さん、CNA のライセンスを取って働いてくださってる方もありますよね、うん、でそしてあとはホームメーカーさんって言って、はい、資格は持ってないんだけどお家のことをしてくださるとか、そういう方たちもいらっしゃいます、うん、で今入っていらっしゃる患者さんたちっていうのは、うんうん、みんな日本人というか日本から来た日本の方ですか。いや必ずしもそうでないですね、うん、日本語の方がやっぱり多くはなりますけれども、うん、日系人の方もいらっしゃいますし、うん、でホスピスの方に関しては全く日本人だからっていうことではなくて、うん、ホスピスで何かこうマネージしなきゃいけないような症状があれば、うん、でうちの方でお受けしてしています。そうすると例えばその患者さんたちも時々お医者さんに行ったりとか、うん、定期検査があるとか、うん、何か症状が出た時に行くとか、うんはいはい、そういうのはどなたがやってくださるんですか。できるだけ私が行ってますというのは直接お医者さんと話をしておきたいんで、うんうん、ただ歯医者さんだとか、はい、あと美容院に行かれるとかそういう時は家族の方とかね連れて行かれてもらってますけども、うん、家族の方がいらっしゃる方はいいと思うんですけれど、いらっしゃらない方もね、中には例えば未亡人になられちゃったとか、それからお子さんがねもうどっかメインランドにいらっしゃるとか、そういう方はどういうふうにケアされるんですか。はい、そういう方の場合は、うちの方でできるだけ外に出なきゃいけないところには私たち連れて行きますけれども、結構ね皆さんヘアカットする方が来てくださったり、来てくださるんですよね。歯科衛生士さん来てくださったりとか、はいはい、そういうこともあるんで、うちでできる分はできるだけうちでして、うん、でどうしても出ちゃうと、うん、その時に何かあった時に私が動けないんで、うん、お医者さんに行く時には必ず行きますけど、その他の場合はできるだけうちでやるようにしてます。っていうと、その方たちが、うん、有料で来てくださるんですか、それともなんかボランティアで来てくださるんですか。有料で来てくださる、例えば歯医者さんで有料でお家に来てくださる方もいらっしゃるんですね、はい、ただうちの方でどこまでできるかって言ったら限界があるんですけど、そしてあとはボランティアで昔美容師さんだったとか、うん、そういう人が来てくださったりとかして、はいはい、やってくださってるから、ボランティアの方っていうのはかなりたくさんいらっしゃいますし助かります、うん、っていうと、そのボランティアの方が、このコミュニティにも、うん、日本語が話せる、うん、でそういう、年配の方のケアをしたいっていう方もいらっしゃると思うんですね、うん、そうなんですよね。でそういう方を受け入れる窓口みたいなのはあるんでしょうか、うんうん、はい、それがね、この今日お話しするもう一つのみんなのケアネットワークっていう方なんですけども、はいはい、そこでできれば日本語で、日本語しか話せない人にはどうしても日本語でお話しないといけないんで、うんうん、そういう日本語が話せる方のボランティアの方をたくさん育てていって、うんうん、コミュニティの中に働いていただきたいんですよね、はい、どうしても年を取ってくると、それまではバリバリ英語で話してても、はい、だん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 ね日本語に戻ってきちゃったりとかすることがあるんです。そしてまたちょっとしたこうニュアンスみたいなこととか、うん、それからメディカルのことを、例えば痛い、うん、どう痛いんですかみたいなことを、はいはいはい、日本語では言えるんだけど英語で言うのは難しいってことよくありますよ ね、 ありますよね。日本語でもチクチク痛むのか、そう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 ドーンと痛いのかとかね。しかも具合の悪い時にそれを英語で話すっていうのは大変なんで、うん、そういうこともあって、できるだけ日本語で会話ができる、日本語でどうですかっていうふうに聞いてくれる、うん、ボランティアの方っていうのは非常に必要とされていると思います。なるほど、そのみんなのケアのネットワークについてもぜひ、うん、詳しく聞きたいんですけれど、はい、その前にその、
佳代子さんがこのこういった仕事に入ることになった、うん、はいはい、このそのいきさつをちょっと簡単に教えていただけると面白いかなと思うんですが、はい、私も日本では日本にいる時には全く別のことをしておりまして、はい、まさか自分がナースになるとは思わず、はい、まあ、ハワイに来るとも思ってなかったんですけど、日本では、あ、じゃあ日本では看護師さんではなかったんですね。ないですね、はいはい、日本では出たのが教育学部で、そして、はい、教育学部、はい、はい、そして民族学の方が好きでずっと研究職に就こうと思ってやってたんですね、はい、ただ、まあ、私の専門がそのデスとかダインとか死とか、あとお葬式とか、まあ、死生学というやつですね、最近、はい、そう、はい、そうなんですよ、うん、でそういうのをやってきて、でこっちに、うん、ハワイに結婚して子供産んでハワイに来たんですけれども、うん、その時に、まあ、それが続けていけないっていうことで、はいはい、じゃあどうしようかっていうんで、今度ここからはハンズオンっていうか、直接コミュニティの中に入って患者さんとかのみんなのために何かができる仕事を、学級的なことから離れていこうって思ったわけですね。それで、はい、はい、でもその日本語でまたは日本人のためのまたは日系人のためのっていうのはまあちょっとユニークですよね。まあハワイもいろいろな民族の人がいますけれど、例えばフィリピンの方とか中国の方とか韓国の方で、日本人のためのっていうのは今まであんまりなかった、そういうことなんですか。そうなんですよね。でもともと私もホスピスホームを始めたいとは思ってたんですけど、日本語でとは思ってなかったんですね。ただ始めてみると、日本語でとか日本食が食べれる施設っていうのが、はい、これだけ日本人がいて日系の人がいるのにないので、うん、ないんですね、やっぱりないんですよね、うん、私とももう一軒だけなんで、はい、でそうするとやっぱり日本語のリファーっていうか紹介の方がどんどん入ってきて、だこんなにたくさん需要があって、うん、でみんなそれぞれのところでね困ってらして、食べ物が合わないとか、うん、会話が通じない、はい、でそういう中で老後を過ごしてらっしゃったり、あと末期を過ごしてらっしゃるんで、はい、でそれじゃあ、ね、やっぱりちょっと日本語の方、たまたま私が日本人だから、で日本語喋れるから、日本語でもやっていける必要があるんじゃないかっていうことで、うん、広がっていきました、ね、やっぱりこう食べ物ってすごく大事ですよね。毎日3回あるわけですし、だんだん食が細くなっていく段階であるにしても、やはり美味しいものをちょっと食べたいっていうおじいちゃんおばあちゃんが多いんではないかなと思うんですが、私もずっとホスピスのナースを20何年してまして、はい、である時ホスピスホームのその、あるホスピスの持ってるホスピスホームのところに日本人のおばあちゃんがいたんですね、はい、でお味噌汁が食べたいって言ったら、スタッフが出してくれたお味噌汁がこう当時のインスタント今はインスタントのいいのがあるんですけど、美味しいですよね、当時の美味しくないインスタントのお味噌汁が出てきて、はい、それ見た時にやっぱりお味噌汁食べさせてあげたいなって、ね、思っちゃいましたよね。ちょっと名古屋さんは今はなるべく日本食のようなものが出てくる。そうですね、日本食も多いですし、うん、あと意外だったのは、はい、結構皆さん日本風の洋食が好きだったりっていうこともあるんですけど、パスタでもこっちのパスタじゃなくて、そうそうそう、日本で出るやつ、そういうのが好きだったりもするんですけど、大体でも日本風の食べ物になってますよね。なるほど。で今いらっしゃる方は例えばそのお子さんとかお孫さんが食中来れるような感じになってるんですか、名古屋は。普通そういうお家でやってる施設だとビジティングアワーっていうのが限られてて、うん、でしかも何曜日と何曜日とか先に電話してくださいっていうところが多いんですけど、はい、うちの場合は朝の8時から夜の7時まで、はい、で電話しないで来てくださいって皆さんに、電話しないでオープンにそう、ちょっとパッて寄ってくださいっていう感じで、皆さんにお願いしてるんですね。じゃあもう隣の人がちょっと寄って元気っていうような感じの雰囲気で、そんな感じで、来ていただくのが理想ですよね。なるほど。そうするとやっぱり今は入れないけれど、もし興味がある方は、はい、連絡をして、そうですね、でそのコンディションによって、もしかすると入る可能性があるという場合ですね。そうですね、はい、じゃあ例えばですね、
そのさっきちょっとお話が出たんですけど、日本語が忘れてしまうっていうようなケースっていうのはやっぱりよくあるんでしょうか。英語が忘れる、英語忘れちゃうっていう、はい、ありますね。特にディメンシアの患者さんっていうのは新しく習ったものは忘れていて、古いものは覚えてるんで、かなり英語がベラベラ喋れた人でも日本語だけになっちゃうとか、なるほどね、ことはよくありますね。分かりました。で、日本語だって大体忘れている人もいますよね。そうそう、さっき私日本語って言っちゃったんです日本語も英語もだんだんこう出てこなくなるみたいな。そう、最終的にはね、言葉が皆さん、認知症の方だと喋れなくなること、はい、まあなるんですけれども。なるほど。で、まあ、そういう時に日本語もできる、英語もできるという介護の方やお医者さんが、看護さんがいるということがですね。Okay, so we are taking a short break here. I'm Yukari Kunise, host of this show. This is Konnichiwa Hawaii. We'll be back in a minute, so we stay tuned. ここで少し日本語のプログラム休憩をいただきたいと思います。今日はなごみフォースターホーム代表の三浦佳代子さんに来ていただいております。Aloha, I'm Dave Stevens, host of the Cyber Underground. This is where we discuss everything that relates to computers that's just going to scare you out of your mind. So come join us every week here on thinktechhawaii.com, 1 p.m. on Friday afternoons. And then you can go see all our episodes on YouTube. Just look up the Cyber Underground on YouTube. All our shows will show up. And please follow us. We're always giving you current, relevant information to protect you, keeping you safe. Aloha. Good afternoon. My name is Howard Wigg. I am the proud host of Code Green, a program on Think Tech Hawaii. We show at 3 o'clock in the afternoon every other Monday. My guests are specialists, both from here and the mainland, on energy efficiency, which means you do more for less electricity and you're generally safer and more comfortable while you're keeping dollars in your pocket. We are back. We are live.ライブでお届けしております日本語 Think Tech Hawaii。 今日第1回目の放送はホノルルのなごみフォースターホーム代表の三浦佳代子さんにお話を伺っています。それでは続けてお話を聞きたいと思います。先ほどお話しいただいた今日の2つ目の話題なんですけれど、はい、みんなのケアネットワークというネットワークなんですね、はいはい、があるということで、なごみフォースターホームとはどういう関連なんでしょう。そしてどういうことをされてるんですか。なごみフォースターホームを始めて、運営していく中でやっぱりコミュニティの中にまだまだ私たちの手の届かない方で、手助けがいる方でも、それでもだってエージェントさんを使って誰かを雇うほどでもないような方とか、ちょっとしたお買い物とかちょっとした何かが必要な方というのがたくさんいらっしゃるということがだんだん分かってきて、でそれもあってまたホスピスいろんなところでやってるんですけれども、日本語でトレーニングをしているところっていうのがないんですね。でそうするとボランティアをする人が英語ができて日本語もできるバイリンガルの方しかボランティアになれない、で日本人の方たくさんいらっしゃるんで、日本語でトレーニングをすれば日本語のボランティアの人がもっとたくさんできるんじゃないかっていうので、ボランティアトレーニングを始めて、でそこからいろんな風に枝葉ができてたんですけれども。それはいつぐらいからトレーニングを始められたんですか。最初のトレーニングは1年半ぐらい前ですね。でトレーニングっていうのはどういうことを今もしてらっしゃるわけですか。はい、ちょうど今2回目のトレーニングが終わったところで、はい、4週で、それぞれトピックがあるんですけど、4週全部やっていただくと、ボランティアとして活動できる。ただ最初の2週だけ受けていただいても、例えば簡単なお弁当の配達とか、そういうのだったらやっていただけるようになって、でその次の2週でもうちょっと深く掘り込んでいって、例えばホスピスの患者さんに聞き取りに行くとか、ただ隣に座って見守るみたいな形の方ボランティアもできるようにっていうふうに私たちは思ってるんですけど、はい、そのじゃあ4回で、はい、その何回かすればボランティアになれる、ね、ということですね。普通のアメリカのホスピスも多分大変いろいろボランティアトレーニングをしていると思うんですが、はいはい、その日本語でするトレーニングのなんか特徴みたいなのはありますか。そう
ね、あの、もともとその英語の方のボランティアトレーニングをベースにして、それで日本語のを立ち上げてるんですけれども、あの、分かり面白いの英語と日本語の差ってやっぱり言葉によって通じるところと通じないところってだいぶありますよね、うん、はい、だから日本語の方が意外にこう気持ちに寄り添うとか、そこにただ座ってるとかっていうのが分かっていただけることが多くて、英語でそれをずっとあの長いことどうやったら分かってもらえるんだろうって苦しんできたんですけど、日本語でやってみたらなんか、あ、みんな分かっちゃったみたいな感じでなるほど、うん、そう簡単にできましたね。よかったです。気持ちに寄り添うなんていうのは日本語的な表現ですよね。うん、そうなんですよね。なるほど。で、今そのトレーニングを受けた方はどのぐらいボランティアをしてらっしゃるんですか。何人ぐらいいらっしゃるんですか。実際にしてらっしゃっていただいている方が、あの、なんていうんですか、毎週毎週やっていただいている方が3人ですね、うんうん、ですけど、なんかイベントがあるときに言うとバーって来てくださるとか、何か必要って言うと駆けつけてくださる方っていうのはもうたくさんいらっしゃいます。なるほど。イベントっていうのはどういったようなイベントをされてるんですか。例えばシニアフェアですとか、それからうちの方でこの間のケアホームを開けた時にハウスウォーミングしたんですけど、でそれでジャズの、あのバンドを呼びまして、皆さんをお招きして、ジャズ、はい、おしゃれですね。おしゃれなケアホーム。たまたまうちにいらっしゃる方が元ジャズのプロモーターだったんで、その方に、あ、あの住人の患者さんの方が、そうです、そうです、そういうふうにしてね、なんかみんなそれぞれ持ってるところをみんな使ってやりたいんで、うん、なるほど。でその時もたくさんいろんな人駆けつけてくださって、もう全員ボランティアで、すごいなんか立派な、うん、はい、ハウスウォーミングができました。あ、素晴らしいですね、うん、助かります。っていうと、そのいろんな方がコミュニティにいらっしゃって、うん、その方がそれぞれ、まあ、その医療関係じゃなくても、うん、いろんな技術を持ってらっしゃるわけですよね。で患者さんだってやっぱりいろんな技術を持ってらっしゃる方が住人として入られてるわけですよね。そうそうなんです。私のその理想なんですけれども、うん、あのケアする人とされる人っていう、こうダイコロミーっていうか、あの二分化してなくて、はい、で患者さんでも、例えばうちに、まあ、患者さんと、私たちから見ると患者さんなんだけど、本人はスタッフだと思ってる方とかいらしてそうなんですね、ほっとけはしないんだけど、誰かが見てればもっといろんなことができるっていう方もいらっしゃるし、あ、うん、あの一人で独立して仕事をするにはいろんなところが欠けてる方が、でも、うん、あのお料理はできるとか。なるほどね。で患者さんの中でも元気な方は、うん、あのお掃除とか、あ、してくれるんですね。で私たちの方からしてくださいって、しなきゃいけないって言うといけないんですが、うん、やりたい方にはやっていただいてるんです、うん、やっちゃいけないっていうのは辛いですよね、うん、女の人なんかずっと主婦できた方なんかは、うん、そうですね、どうしてもお台所に対したい、洗濯したい、お掃除したいっていうことが、うん、それが自分のアイデンティティなんで、はいはい、でそういうのでだんだんできる人はできることをやってもらって、うん、で全体として用が足りてれば、うん、それが一番理想かなと思いますけど、うん、でもそれは本当にナチュラルな形で、病院に入ったとか施設に入ったとかっていうと、やっぱりまあ患者さんベッドに寝ていなさいみたいな感じですよね。そうなんですよね。でもその住んでいるということで、じゃあしたい人はお掃除してもいいし、まあゴミを危なくない程度に外に出してもいいし、お料理もね、あのちょっと一緒だよね、そうそうそう、なんかみんなでやるみたいな、そういう感じのところを作ってらっしゃるって感じですね。で、そこにみんなのケアのネットワークのボランティアの方も一緒に入って、うんうん、っていうとスタッフさん、ボランティア、それから住人の方、患者さんがこうなんか一体になっている、うん、そんな感じでしょうか。そうですよね。でボランティアの方もかなり高齢の方もいらっしゃって、うん、実際に患者さんの世話はできないけど、うん、でもちょっとあの一緒に座ってテレビを見てってお話しすることはできるとか、それでいいんですね。それでいいんです、それでいいんです。そうするとお友達っていうかね、はいはい、誰かが来てくれて一緒で日本語で話ができるみたいな、うん、それですごく助かります。じゃあそれだったら私もできるわなんていう方がいらっしゃるんじゃないでしょうか。そうですね。いらっしゃったらぜひ、はいはい、コンタクトいただいて、はい、ホームページの方もありますし。あ、そうですか、はい、でそれはあのこの番組の最後にあのお知らせしたいと思いますが、でそのテレビっていうのはやっぱり英語のテレビ見てるんですか皆さん。あ、いやいや、あのうちは日本語のが入ってまして、入るんですね、よかったですじゃあ日本語しかわからない方でも、ね、そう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 、うん、だってね、特にあのホスピスの患者さんとかのもう寝たきりの方になるとテレビぐらいしか楽しいことがないじゃないですか、うん、なんかそれぐらいはね、うん、見ていただきたいですよね。例えば運動とか、まあこう、うん、なんていうんですか、工作とか、 なんかアートみたいな、はいはい、そういうようなこともされてるんですか。はい、あのケアホームの方では皆さんまだあの、はい、いろいろ動ける方とかが多いんで、うん、あの体操したりだとか、それからあのボランティアで
なんていうんですか、気群じゃなくて気候の先生来てくださったりだとか、いいですね、はい、ピアノを弾きに来てくださったる方がいるとか、うん、はい、そういう感じでいろいろ楽しいやってらっしゃるんですね。先ほどシニアフェアの話が出ましたけど、はい、今度は、第2回目ということですね、はい、で今ちょっと、If you can show the、flyer here、 はい、こちらですね、はい、で4月14日の土曜日の午後2時半から、ホノルルの妙法寺さんの会場を貸していただくことができました。でお申し込みなんですけど、もちろんウォークインでも構わないんですが、みんなのケア gmail.com とか、もしくはお電話番号、お電話の方は773-9234、こちらの方で小平さんという方が受け付けてくださいますので、お電話いただきましたら。今出ていますけれど、どんな内容かということで、はい、If you can just stop there, right there. Okay. はい、はい、そして、あ、OK, sorry. はい、大丈夫です。どういった内容かというのは、はい、ここにちょっと書いてありますけど、そうですね、前回とはまた違いまして、今回は、うん、歯科衛生士さんの方からお口の中の衛生に関するお話と、はい、そしてなかなか相談しにくいおしもの悩み、うん、大事ですよね。そうなんです、はい、特に女性、まあ、男性もそうなんですけど、女性もこれはで聞きにくいトピックなんで、はい、ここでぜひ勉強していただきたいと思います。であともう一つ、やっぱり一番大事なのは心のことですよね、うん、精神的なうつ病ですとか、そういう精神的な病気について、これもなかなか話しづらいことなので、はい、この時間、この機会にぜひいらしていただきましたら、そしてその他にもブースがたくさんありまして、はいはい、第2部です ね、 ですね、質問とディスカッションということで、はい、はい、いろんなこれはどんなブースが出るんでしょうか。ケアホームをやってらっしゃる方もありますし、そしてデイケアをやってらっしゃる方とか、はい、あと保険のことで質問がある方は保険のこと、難しいですよね、アメリカの保険っていうんですか、はい、であとハグハワイみたいな、亡くなった後の心のケアをしてくださるところとか、はい、たくさんありますので、はい、ぜひいらしてみてください、ね、ここに出ていますけれど、お口の衛生は、歯科衛生士の富田京子先生が来てくださいます。からおしもの方、泌尿器の問題もあるかと思います。せいろかですね、せいろかですね、はい、西村千恵先生、それから、心のケアの方は、出村デボア美美先生が来てくださいます。ライセンスクリニカルソーシャルワーカーでカウンセラーです、はい、でそれではあと少しになってしまいましたが、もしあれでしたら最後なごみの少し宣伝または、はい、でなごみの方ですけれども、残念ながらベッドの方はなかなか空きがないんですけれども、募集しておりますのがやっぱりケアギバーさんっていうのが大変数が少ないもんですから、もし元気な方で老人介護のことを習いたいとか、介護士さんとしてこちらでやってみたいっていう方いらっしゃいましたら、うちの方で学校をやっております。でいきなり、okay. So sorry, I have to cut you here, but it's time to tune on off here. 今日は日本語で初めて第1回目の放送をお送りいたしました。Time is out. Sorry, we have to say goodbye to our guest here today. But we had Kayoko Miura for the first guest, and I'm your host, Yukari Kunise. This is Konnichiwa, Hawaii. Oh,